リカも頑張ってるな。お疲れ様です。キコさんもうメメったらさん付けが抜けないんだからキコでいいよ。久しぶり、キコちゃん。サンタコス似合ってるね。この後、渋谷でライブのリハがあって、その衣装なんだ。ギリギリまで痛かったから、着てきちゃった。10曲皆さん、グッドモーニング。ちょっとレイトしてしまって、sorry。 メロディー、久しぶり。メメちゃん、メメメロ復活だね。メロちゃん、今日も塾行ってたの？ Yes! Roma was not built in a day. Roma? ビルド？ Oh, I mean...ローマは一日にしてならず、大きな目標を達成するには毎日の努力が欠かせません。なんかメロディー変わってなくて泣けるわキコさんは今どうしてるの？女子高校生ライフ楽しんでるんでしょ？まあね、最近大学受験のためにメロちゃんと同じ塾に通い始めたの。だから勉強が大変。キコちゃんとっても頑張り屋さんね。二人ともかっこよすぎる。何言ってるの？メメだってもうすぐメジャーデビューするんでしょ？まあね、日本の音楽シーンをまるっとメメ色に染めちゃうから覚悟しといてね。そうこう、さすがメメちゃん、かっこいいまるっとメメ色あ、ちょっとごめん、アイサーからマネージャーさんからパスポートを受け取らなきゃいけないのでちょっと遅れます。すごい、また海外ロケとかかな。最近アイサめっちゃ活躍してるよね。 Exactly。 あのジュースの CM とっても可愛かった。めっちゃ可愛かったよね。嬉しい。アイサにアイサのピーチ味早く会いたいな。わっ、てててて、相変わらずな、あいつらいさ。ねえねえ、クリスマスの予定決まった？え、ないない行ったことないかも。あ、あいさ、もう遅いよ、売れっ子め。プチモノ皆さん、お疲れっす。あれあれ、あいささん、やりますな。やっぱりベッカボだったんですか？いやいや、さっきそれで使っただけで。もうごまかさなくていいのに。はぁ、いいなぁ、めめも彼氏欲しい。もうすぐクリスマスだもんね。あー、メロはその日は模試でした。いきなり恋バナが始まる感じ、女子っぽいなぁ。キコちゃんなら彼氏とかいたりして？アイドル時代の恋愛禁止の鉄則が抜けなくて、恋愛なんてさっぱり。アイドルの鉄則って本当だったんだ。あんなに恋の歌いっぱい歌ってるのにね。入選号の通学路は近道したくなるもラブソングです。そう、だから想像力が必要だったの。想像力？恋ってなんだろうとか、人を好きになるのってどんな気持ちかなとか、あとは人の声の話を聞いたり見たりして勉強してたよ。なるほどね。だからキコ知ってるよ、カイ君とアカリのこと。Seriously？ アカリとカイが？詳しく聞かせて。聞かせて。どういうことですか？教えて。これはあくまで私が盗み聞きした話と想像に過ぎないんだけど。うん、いいかな、カイ君。盗み聞きとかずるいぞ、キコ。でもまあ、もう逃げ話って感じだよな。どうぞどうぞ。まず、二人の出会いは事務所。マジか、そこから知ってんのかよ。そう、それはあかりがプチモになりたてだった頃。こんにちは。じゃなくて、おはようございます。今日
今日からこの事務所に所属することになりました柳山あかりです。私なんか間違えた？いやいや、元気いいなと思って、それから綺麗なおでこだなって。おでこピカピカでさ、ライトみたいだな。あかりって名前がぴったりだ。ちょっと冗談だって。よろしくな、おでこちゃん。おでこちゃん。おはようございます。カイ、やっと来た。前回の復習するよ。オッケー、すぐ着替えてくる。ちょっと待って、いきなりコウキちゃん。俺たち幼稚園の頃から一緒に地元のダンス教室通ってたんだ。幼なじみってやつですね。コウキから聞いたことあるかも。カイくんってダンス超うまいんだって。いや、コウキには負けるよ。てかマジで結構詳しいね。でしょ、この後新キャラが出てくるから。名前はね、夏樹。夏樹ってコウキちゃんの今彼の？ってことは K-POP グループ NP7 の日本人メンバーの夏樹くん？夏樹は俺らの一つ上でダンススタジオの先輩なんだ。今日の曲めっちゃハードだった。絶対筋肉痛になるわ。なんだよ、そんなんでへばってんのか。夏に来てたの？ここのレベルが下がんないように見に来ただけ。大丈夫、俺たちがいる限り絶対このレベルは下がんないよな、コウキ。練習、復習するよ。お前さ、気安くコウキに触れるなって。俺これ言うの何回目？え、なんで？俺はあいつのことすっげえいい友達だと思ってるからなんだけど。そういえばさ、タイム受けるの？夏兄と同じオーディション。私は最近プチモとしてモデル活動も始めたし、でもダンサーもいいなと思うし、でも歌も歌ってみたいし、 YouTube も好きだし、夢が一つに決められないや。私男の子だったら絶対 NP7 のオーディション受けてた。夏にやかいが羨ましい。また夢の話ね。え、俺はさ、コウキや夏にみたいに事務所のみんなみたいに夢がないんだ。かい、ダンスや仕事も好きだけど、じゃあ何になりたいんですかって聞かれたら正直なもんな。俺には二人が若すぎる。夢を持ってる二人が。みんな俺の周りは夢ってものを持っていてさ、でも俺は何もなくて。 Dream という言葉は時には人にプレッシャーを与えることもあります。そうなんだよ、メロちゃん。わかった、カイくんって生まれながらのモテ男だ。今だって見つめ合ってるし、あかりにはおでこツンツン、コウキには頭ポンポン。アイサ？あかりよりもコウキちゃんの方がカイくんのことが好きだった？よくお気づきで、それがこの恋のお話の切ない部分。落ちちゃったの？うん、受けてすらない。マネージャーさんにめちゃくちゃ怒られた。おでこちゃんはさ、夢とかある？うん、私の夢はね、世界で活躍するモデルになる。
柳山あかり選手、ただいまスタートラインに立ったところです。すげえな、世界か。カイ君のは？カイ君の夢も聞かせてよ。夢なんてないよ、ダセーだよ。笑っちゃうよな。笑わないよ。私は人の夢を笑ったりしないし、夢がない人のことも笑ったりしない。私の夢だってたまたま好きなものがモデルさんって職業なだけだった。それだけだよ。どんなモデルさんになりたいかとかまだまだ勉強中。カイ君だって好きなものあるでしょ。それをどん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 深めてったら、それがいつかは知らないうちに夢になっていくんじゃないかな、きっと。好きなもの、ダンスとかゲーム、オムライス、サッカー。あ、たくさんあるじゃん。あとは漫画とか。あ、私も漫画好き。どんなの読むの？なんでも。お姉ちゃんがいるから少女漫画とかも結構いい。へー、意外。あとあとは何が好き？あとはおでこちゃん。え？なんか俺おでこちゃんといると元気になるんだ、だから好き。俺もおでこちゃんみたいに好きなもの深めてみるよ。じゃあな。今好きって言った？コウキ、何見てんの？あ、夏兄。そんなに驚くなんて。夏兄こそ今日はどうしたの？いやー、コーチがコウキが最近変だって言ったから。変？うん、夢の話をしなくなった。原因はカイだろ、この前の。もし私が逆の立場だったら焦るだろうなって。私知らない間に夢っていう言葉一つでどれだけカイのことを傷つけて焦らせたんだろうなって思ったらね。それは違うんじゃないかな。いくらカイのことが好きだからって自分の夢を我慢するのは違うんじゃない？夢の話してる時のコウキすんげー楽しそうなの。うん、そうだよね。ありがとう、夏に。あ、今さらっとカイのこと好きって認めたな、お前。夏に呼ばれたくなかったのに。でもありがとね、夏に。おう。あれ？みんな私の話が退屈すぎて疲れちゃった？ No、 キュンキュンと切なさで頭がぐちゃぐちゃです。あかりとカイ君ペアをするけど、そしたらコウキちゃんが。私は夏に推しかな。てかみんなリア充しすぎじゃない？いくつの時の話よ。コウキ、見て見て、この服超可愛くない？可愛い。何の企画？ね、真冬の最強モテコーデ。確かにモテそうだ。そういうコウキさんは？そろそろクリスマスですけど。何のこと？だから、好きな人とかさ、彼氏とかさ。いるよ、好きな人。そうなの？誰誰？どんな人？地元の幼馴染。なにそれ、キュンキュンする。そういうあかりは？いないの、好きな人。好きな人。いやいや、ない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 。何その反応。なんか同じ事務所の人でね、いつもからかってくる人がいるの、うん、でもなんか
気になってるっていうか、事務所に行くといつもいないかなって探しちゃうっていうか。あかり、それはね、恋だよ。いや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 、素直になっちゃうんだよ。やめてってば。もう応援するよ、あかりの初恋。私も後期の恋応援する。約束ね。お疲れ様です。かい、今日も自主練？好きなことを続けてたら夢が見つかるかもしれないからな。かい、変わったね。その言葉の通り、いろいろなことを極めてるっていうか。ま、これはおでこちゃんの言葉なんだけどな。前から気になってたんだけどさ、そのおでこちゃんってなんかのキャラクター？あ、新しい漫画の主人公とか？ちげえ、ちゃんと人間。でも最近会えてないんだよな。てかかい、これ見て、今月のニコピチ、私の大きなカットがあってね。あ、ちょっと何？おでこちゃん。おでこちゃんってもしかしてあかりのこと？そうだ、あかりだ。ねえコウキ、どうしたらこの子に会える？もう一度会いたいんだ。なんか同じ事務所の人でね、いつもからかってくる人がいるの。でもなんか気になってるっていうか。ねえコウキ、聞いてる？この子の連絡先とか知らない？知らない。この子と話したことないもん。そっか、やっと見つけたと思ったのに。よし、決めた。俺、この雑誌のモデルになる。え？ちょっとだけど、男子も写ってるみたいだし。メモはいるけど、プチモよりオーディション厳しいっていう噂だよ。それでも受ける。もう一度この子に会ってお礼を伝えたい。今からそれが俺の夢だ。初撮影、緊張してるみたいだな。夏に、なんでここに？隣のスタジオで NP7 の取材受けてんの。ここにこうプチって聞いたから。いよいよ1年ぶりのご対面か、あのおでこちゃんと。うん、やべえ、ドキドキする。おはようございます。おでこちゃん、やっとカイ君あかりに会えたのに。あかりダークモードだったのね。オーマイガード。最初はマジでびっくりしたな。おでこ見えないんだもん。あかりがカイ君と再会した時どんな気持ちだったんだろう。あの、柳山あかりさんですよね。そうだけど。俺カイ、大瀬カイです。新しいメモの子？あ、うん、そうなんだけど、ほら、同じ事務所、ドリームキッズで1年ぐらい前に話した。俺、ずっとおでこちゃんに会いたくてメモになったんだ。お礼が言いたくて。もう忘れて。ドリームキッズにいた頃の私はもう忘れて。別の事務所に移籍したし、あなたにお礼を言われるようなこと私はしてない。そんな言い方ないだろ。君は僕の知ってるおでこちゃんじゃない。前の方がもっと夢に向かってキラキラしていてパワーをくれる特別な子だった。あなたが私の何を知ってるっていうの。勝手に思い出を押し付けないでよ。
輝、おでこちゃんってあんな子だったの？俺すげえショックだよ。自分で聞けばいいじゃん。もっと向き合えばいいじゃん。え？海のあかりへの気持ちってその程度だったの？どれだけ拒絶されても好きなら大切なら納得するまで向き合いなよ。簡単に諦めないで。後期好きだったの、海のこと。でも二人が両思いだったから諦めた。でも意地悪しちゃった。本当はあかりの連絡先とか知ってたのに、簡単に海に会ってほしくなかったから、わざと面目になるのも難しいって言った。それでも海、あかりにもう一度会いたいって一年もかけて面目になったじゃん。だからこそ簡単に諦めてほしくない。早く撮影が始まる前に行ってあげて。行っちゃった。え？よく頑張ったな。振られたけどね。俺にすればいいのに。え？なんて？ううん、なんでもない。さっきはごめん。私もごめんなさい。本当は全部覚えてる。海くんのこともドリームキッズのことも、二人で話した夢の話も。でも私、他の子に負けたことがきっかけであの夢諦めちゃった。そしたらどうしていいのか分かんなくなって、他のプチモトも上手に仲良くできないから、現場でも居場所がなくて、そんなところはあなたに見られたくなかった。あなたに撮影現場で会いたくなかった。俺が君の居場所になる。だって君は特別な人だから。俺に夢のヒントをくれた人だから。だから今度は俺が君の力になりたい。それからだったかな、海くんが撮影現場でふざけるようになったのは。後から聞いた話だと、くだらないことでもあかりが笑ってくれたらいいなって思ったんだっけ。あれ、ご本人は？俺が君の居場所になるあたりで顔真っ赤にして出てきました。いい話すぎる、羨ましすぎる。That's true. そんなこんなでいい感じだった二人の間に現れたのが、もしかして私？アイサってさ、いろんなことに一生懸命だよな。え？アイサ見てると俺も頑張らなきゃってすっげーパワーもらえる。きっと俺みたいにさ、アイサの頑張る姿から勇気をもらう読者がたくさんいるんだろうな。アイサが新人なのに人気なのって、そういう不思議な魅力が。なんでみんなあの子の味方なの？え、今なんて？会員そろそろ取るから来て。ごめん、あかり。その話はまた今度聞く。海は、海だけは味方だと思ってたのに。この前の撮影であかりのことを怒らせちゃったんでしょ？あれは俺が悪かった。アイサのこと気になるの？好きとかそういうのじゃなくて、あいつ昔のあかりに似てない？
うん、確かに。だから本当の意味であかりを救えるのはアイサなんじゃないかなって俺は思う。あかりが自分にかけた負けたくない仲良しなんて意味がないっていう呪いはきっとライバルであるプチモにしか解けないんだと思う。あかりと同じ女の子にしか。だから俺はあかりの居場所であり続けるよ。今回みたいに失敗した時もあるけどさ。そしたら本当にアイサがあかりを救ってくれてさ、俺いいところ全部持ってかれたよ。なんかごめんなさい。いや全然謝らなくていいよ。その代わり俺はちゃんと見守ったことを証拠にできたから。証拠って What do you mean? これずっとプチモたちを見てきた経験をさ、昔から好きだった漫画にしたんだ。えさ、すごい。このことあかりには言ってない。あいつパリに行ってから強がってんのか知らないけど全然連絡くれないんだ。とうとう振られたかな俺。カイ君からは連絡してないの？特には。あかりは勉強しに行ってるわけだし、こっちから連絡したら迷惑かなと思って。ちょっとそれはまずいよ、女心的に。 Yes、 あかりは連絡を待ってると思う。そうだよ、あかりはツンデレの極みなんだから。ほら今すぐ早く、分かった分かったから、今すぐ行って連絡したもん。これちょうど今日の夜の便、私の代わりに行って。そうだよ、行っちゃいなよ。もう最高のクリプリじゃん。 Such a romantic。 でも俺荷物とか何も。そんなもん向こうで買えばいいから。ほらほら早く行った行った。でもアイサは大丈夫なのか。大丈夫、私は写真集の撮影にくっつけて1週間早く行って遊ぶ予定だったから。You're a Santa Claus! よし、俺行ってくるよ、パリに。 Amazing! それでこそ男だ。あ、でも俺パスポートが。アイサからのクリスマスプレゼント無駄にしないでよ。カイ、頑張れよ。寒い。アイサからだ。ごめん、少し遅れます。もう挨拶ったら。あかり了解だって。そっちはどう？あかり発見。10秒数えたら振り返って手を振って。さすがモテ男。了解っと。10 9 8 76、5、4、3、2、1、送信。はい。どうして？お待たせしました、お姫様。はい。あかり、メリークリスマス。メリークリスマス。